さい。黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。5番乗り場から回送列車発車いたします。黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。5番乗り場から回送列車発車いたします。黄色い点字ブロックの内側に下がってお待ちください。